食べる？はい、いいの？そんな飲んで大丈夫？はいよ。はい、皆さんこんばんは。今日はお待ちかねのです。今日行くお店はカレーのちょいデカ盛りがあるお店様なんですけど、朝食の人っぽい人がそれをペロリと完食しておかわり注文したらどんな反応されるのかなっていうのを取れればいいなと思っております。それでは行ってきます。大盛りでもあるけど大丈夫？エッグ入りのポークビーフの大盛りに生卵。生卵つけて、はい。あとビール。ん？あとビールください。ビール。はい。はい、ありがとうございます。今グラス来るよ。はい、待って。決めつもりだったけどついつい飲んじゃう。ありがとうございます。ご安心ください。では早速、濃いめ。ポークカレーめっちゃ美味しい。家でお母さんが作ってくれる系のカレーなんだけど、スパイスが本格的っぽいっていうか、家庭っぽい味なんだけど、食べたことないタイプの味。お肉3個。個人的にこっちのが好き。細かくしたキューちゃんみたいな。っていう妙なぐらいの苦味を感じる。なんかめっちゃ大人の味。はい、お冷やお姉さん。あ、ビール。大丈夫。はい、水でいいです。はい、お姉さん。すいません。はい。ビール？もう一つ。もう一本。はい。いいの？そんな飲んで。いいの？そんな飲んで。大丈夫？はいよ。はい、お待たせしました。うん。大丈夫？うん。はい、どうぞ。
あ、すいません。はい。まだ行っても大丈夫です。大丈夫だよ。あ、じゃあ。いいよ。いいよ。チキンカレーって辛いですか、ね、嘘。何食べる？あ、結構辛い。美味しい。おばさんのおすすめ。あ、じゃあチキンカレーとポーク。のハンポークチキンのマクチから口食べてみる、はい、はい、の大盛りもう一個、はい、とビールちょっとお姉さんやだ大丈夫知らないよお父ちゃんの大盛りも一つキッチン大丈夫はい入るはい、美味しいのこれを食べに来る人がいっぱい。あ、あと、はい、もう一本。はい。はい、もうしますよ。香りが全然違う。金コロコロ。はい。あ、大丈夫です。大丈夫。じゃあお下げしますよ。はい、チキンです。うん。美味しい。結構辛い。子供食べれないと辛い。けどフルーツっぽい甘みがさ、すごい濃厚な感じ。辛いんだけど。甘いからすごいです。鶏肉もしっかり煮込んであって、ね、味が染みてる。最初にこの同じお店のカレーとは思えないくらいさ、全然違う味する。すいません。はい。あ、お冷やとビールください。いや、お冷やよ。どうぞ。はい、お待たせしました。うん、ごめんね、じゃあこちら入れさせていただきます。うん、はい、どうぞ。はい、ありがとうございます。食べるの？美味しかった。全然全然。そう、いい？いや、美味しかったです。大丈夫かな？はい。でも、もう全然いつもこの倍ぐらい。すみません。美味しかった。ありがとう。ごちそうさまです。はい、気をつけてね。本日の NG 集。もしかしたら、昔ながらのお店だし、こう、テアンデイみたいな、頑固系
のお店だったらもしかしたら撮影できないと思うので、ちょっと予約もしてないので、まずは確認からしたいと思います。行ってきます。お店に来る前に、昔ながらのお店だから頑固系だったらどうしようって不安だった自分を殴りたいぐらいめっちゃいいお店。超ギリギリだった。予定していた半分の量でカレーの撮影を終えてしまったので、お腹が空いてそのままラーメン屋さんへ。幡ヶ谷の豚山さん、ラーメンの油増し増しに、さらに50円の油を増しました。味の濃さは辛めにしてしまいましたが、普通にすればよかったなぁとちょっと思いました。が、スープまで完飲完食、ごちそうさまでした。どうでもいいおまけシリーズ、イエーイ。ちょいと一つ雑学でも。本当のカレーライスはこっち。日本にカレーが入ってきた明治時代、ご飯にルーがかかったものをライスカレー、別々になっている方をカレーライスと呼んでいたそうです。逆だと思ってた。今はごちゃごちゃになってるからどっちでもいい感じになってるけど、最初の頃はそうだったんだってっていう、あのちっちゃいお話でした。終わり。11月3日火曜日の祝日に埼玉県で大食いイベントをやることになりました。イエーイ。まだ詳しくは告知できないのですが、このピンクゾーンのどこかでお昼にやります。観覧はもちろん無料なので、お近くの方はぜひ遊びに来てやってください。本日も最後までご視聴いただきありがとうございました。このチャンネルは大食いのんべえバラエティみたいな感じでやっています。他にもいろいろ動画があるので、もしよろしければチャンネル登録して他の動画も楽しんでもらえると嬉しいです。それではまた次回も一緒に乾杯しましょう。またねー。